ドアが閉まります。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。当電車は普通電車大宿です。各駅に停まります。次は八尾です。お出口は左側に変わります。まもなく八尾です。お出口は左側です。開くドアにお気をつけください。ドアが閉まります。次は式です。お出口は左側です。まもなく式です。お出口は左側です。左側にお気をつけください。ドアが閉まります。
柏です。近鉄線がお乗り換えです。お出口は右側に入ります。まもなく柏です。近鉄線がお乗り換えです。一個や IC カードで近鉄線へお乗り換えのお客様は、近鉄1番乗り場にございます入出場改札にカードのタッチをお願いいたします。柏です。ドアが閉まります。どうぞお客様ご注意ください。ドアが閉まります。ご乗車ありがとうございます。普通電車大宿です。各駅に停まります。次は高井田です。お出口は左側です。まもなく高井田です。お出口は左側です。開くときにお気をつけください。ドアが閉まります。次は
河内方上です。お出口は左側です。まもなく河内方上、河内方上です。お出口は左側です。開くドアにお気をつけください。列車とホームの間、少々空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。河内方上です。ドアが閉まります。
ドアが閉まります。次は王子終点です。お出口は左側3番乗り場に着きます。大和路線この先の奈良方面と和歌山線近鉄線はお乗り換えです。お乗り換えをご案内いたします。大和路線のこの先法隆寺奈良方面各駅に停まります大和路快速奈良方面鴨行きは16時33分発ホームがありまして1番乗り場。列車はおよそ6分の連絡です。和歌山線から万葉マホルバ線方面高田、金橋、船火、桜井方面の各駅に停まります万葉マホルバ線経由奈良行きは16時42分発ホームは変わりまして4番乗り場です。この電車は到着後折り返し列車となります。今日も JR 西日本を